やー、サテライトファブリケーションチャンネルのおきゅうとちゃんです。今日は皆さんお待ちかねの自転車を作ろうのシリーズ第2回、今日はローズ系を解説していきたいと思います。本格的な自転車フレームのローズ系の前に、自転車を接合するそのローズ系について、ちょっと解説していきたいと思います。まず自転車のフレームの接合方法を解説します。主に3つ、まずはティグ溶接。ティグ溶接は、詳しくは、個別に調べてほしいんですけど、この黒森ですね、ニッケルとかマンガンとかいろいろあるんですけども、総じて黒森と表現しますが、黒森パイプ、ステンレスパイプ、アルミチタンはティグ溶接で、溶接可能です。ただしアルミに関しては、このティグ溶接も直流と交流と2種類あって、アルミは交流でのみ溶接が可能です。でチタン、黒森ステンレスは直流で溶接するんですが、黒森ステンレスのいわゆる鉄系フレームは他の方法ですね、でも接合可能なんですけど、チタンの場合はちょっと特殊で、バックシールドっていうのがね必要になったりするので、基本的にはティグでのみの溶接になります。続いて溶接です。溶接っていうのは広い意味での溶接の一種なんですが、溶接と違って母材同士を溶かさないで接合する方法になります。いわゆるその黒森であったりステンレスなんかのいわゆる鉄系のフレームはこの溶接が可能なんですけど、溶接も実は2種類あって、このローっていう接合する、接着剤ですね、言ってしまえば金属の接着剤が450度以下で溶けるものをハンダ、ハンダ付けですよね。で450度以上で、溶けるものに関してはローズ系というふうに分けています。強度は圧倒的にローズ系の方が強いですね。ハンダ付けはね、電気回路とかでやってる方もねいらっしゃると思うんですけど、ローズ系の場合は、もっと高温で作業してより強固に、母材同士を接合することが可能です。でそして、最後はこの接着です。これはもう全マテリアルで接着でフレームを作成することが可能になってます。竹であったり木であったり、そういうものを接合するのも、もちろん接着剤ですね。カーボンを巻いたりして、固定しているのがほとんどですけど、あれも、広い意味で接着ですよね。他にも、スチール系の、鉄パイプと例えばカーボンみたいなハイブリッドフレームなんかは、接合するのに接着剤を使っています。大体の方が、エポキシ系の主材と、硬化剤を混ぜた2液混合タイプの、ものを使っていると思いますが、この辺がね、接着の場合は剥がれるっていうこともあるので、どの接着剤を使っているかなんてのは結構ビルダーさんによってね、いろんな意見があるようです。そしてこの溶接、ローズ系ですね、今回、メインのお話なんですけど、自転車で使うローの種類は2種類です。
その銀楼と真鍮楼、まあ、王道楼なんてのもね言いますけど、それぞれ特徴がありますのでそこを解説していきます。まあ、銀楼は融点が700度程度で、まあ、真鍮楼は対して900度程度と、まあ、より高温での作業域になります。まあ、それぞれメリットデメリットがありますが、銀楼のメリットはまず低温で作業できるので素材への影響が少ないっていうのがあります。まあ、その反面ですね、銀楼は銀の含有率で、まあ、楼の種類がたくさん、まあ、字数で決められたものが複数あるんですけど、基本的には漏れないです。まあ、漏るっていうのはこの後ちょっと説明しますけど、流れていっちゃうんですよね、スッと。なので、まあ、ラグフレームみたいな、ああいう盛る必要がない中に浸透させたいタイプのフレームにはかなり、いい素材になってます。まあ、その代わりですね、ちょっと高いですね。市販の銀楼ですね、新富士バーナーさんなんかからホームセンターでも売ってるの出てると思うんですけど、まあ、数本ですね、5本程度でだいたい3000円くらいします。かなり高いですよね。自転車1台作るのに、まあ、そこそこの本数が必要になってきちゃいますので、労材だけで、まあ、1万円ぐらいかかっちゃったりとかもするのはザラです。で、対して真鍮楼は、まあ、粘度が高くて結構漏れるんですよね。なのでラグではなく、いわゆるフィレットブレイズと言われるローを持って成形して、ツルツルな継ぎ目のないタイプフレームを作るのに向いています。まあ、さらに言ってしまえばですね、ラグと違って角度なんかが自在に設定できるので、まあ、小柄な方みたいなちょっと特殊なスローピングのきついフレームだったりとか、かなり特殊な形状なフレームを作るのはもう真鍮楼を使ったフィレットブレイズが、まあ、向いています。さらに安いです。で、まあ、初心者でもね、強度が出しやすいのがやっぱり真鍮楼です。漏れるので、まあ、接合面の幅も取れますし、まあ、ちょっとこの後の、実技動画でも解説しますが、結構強度出しやすいです。そしてデメリットはやはり銀楼に比べて長時間、火をかけてないといけないので、どうしても母材への影響が銀楼以上に出てしまうということです。まあ、特に焼き入れしているパイプなんかは時間炙れば炙るほど、まあ、素材の、ね、元の性質と変化してしまいますので、まあ、そのあたりはやはり熟練の技術とまではいきませんが、ちょっと注意しなければいけない点です。まあ、それとですね、やはり設備投資がちょっと必要になってきます。銀楼の場合は、まあ、700度くらいなんで、正直市販のカセットボンベを使った、まあ、パワートーチみたいな、だいたい1700度くらいまで出せるバーナーで作業が可能なんですが、真鍮楼の場合は900度程度とちょっと高温になります。カセットバーナー系だと温度出せるものでも2000度くらいです。ただ2000度出せるからといって母材を温めて、その母材自体を900度以上に熱しなければならないので結構時間がかかります。2000度あればいけそうな気もするんですけど、炙る時間が長ければ長いだけどうしても母材への影響が出てしまいますので、やはり真鍮楼で作業するのならば、まあ、アセチレンと酸素を使ったバーナーですね、これで3000度からまあ4000度くらいの温度が出せますので、まあ、このくらいの温度域がないとちょっとフレーム作るにはパワー不足かなという気はしています。まあ、この酸素とアセチレンのボンベ
と、まあ、それに合わせたトーチ類ですね。を全部合わせると、価格としては10万から15万円くらいはちょっとかかっちゃうのかなという感じがします。まあ、その他に、ガス溶接に関しては資格が、まあ、一応あることはあるんですけど、あの資格は業務をする上で必要な資格であって、まあ、自宅で趣味でするには必要はないんですけど、ガス器具を購入する際に販売店から資格持ってますかって聞かれることがあります。やっぱり法令関係でちゃんと講習受けてるかどうかとか、そういうのはガス器具屋さんがちょっと気にしちゃうところはありますので、まあ、必要ないんですけど、持ってるに越したことはないです。まあ、取れるなら取りましょう。1万円前後ぐらいで、資格取れますので、まあ、もしね、ちょっとやりたいなっていう方は、その辺も調べてみてください。で、このローズ系なんですけど、こういう感じですね。母材と母材の隙間に、ローを差し込むと、ローは温度の低い方から高い方へ、で重力によって位置の高い方から低い方へ毛細管現象で浸透していくんですけど、上から下へ流れていくので、その母材の固定の仕方を考えないと、どんどんローがですね、下の方に流れていっちゃうんですよね。あっという間に流れていきますので、こういう母材、まあ、ワークの固定の仕方だったりとか、自分の体の位置取りとかをちょっと気にしていないと、まあ、あとあとちょっと面倒くさいことになります。で、この図で母材と母材の隙間が空いてるように見えますが、これはちょっとローを流し込むイメージ図のため、こんな風に間空いてますけど、実際は母材と母材は接触しています。こんな隙間があるとですね、一応ひっつくことはできるんですけど、強度は全然なくて、真鍮の部分で、ローの部分で割れちゃうんですよね。なので母材と母材は密着させましょう。そしてまあね、いろいろあるローズ系の動画あるんですけど、これもしっかりこういうのを解説してるのがあんまないんですが、母材と母材の厚さが違う場合があります。まあ、自転車のパイプは基本的に薄いんですよね。1ミリ以下です。薄いやつだと 0.6 ミリとかあるんですけど、まあ、3000度以上の炎で炙るとあっという間に加熱されちゃうんですけど、厚みが違うパイプ同士、まあ、例えば BB シェルと、まあ、ダウンチューブなりシートチューブなりの部分なんかだと、こういう風に厚みが違います。で、母材ですね、母材同士の温度が同時に適用にならないとローが流れてくれません。なので熱い方の母材を炙って、その余熱で薄い方の母材を加熱する。まあ、こういうちょっと考え方を頭に入れておいてください。炙れば炙るだけ温度は上がっていくんですけど、逆に薄い方は温度上がりすぎちゃって、最悪母材が溶けちゃうんですよね。なので、それを防ぐために、まあ、母材の熱い方をに火をかけて母材、薄い方の母材を温めます。電車用のパイプって、溶接という大きなジャンルで言えば超極薄溶接なんですよね。建築関係でね、鉄筋とか見ると、まあ、厚さはもう10ミリ以上の鉄筋の溶接なんてのもありますし、まあ、船とか、まあ、その大物になるとやはり10ミリ以上、当たり前5ミリ以下が薄物みたいなところはありますから、その5ミリ以下で薄物って言ってる中で、さらに1ミリ以下のパイプを溶接する
ってなると、もう超極薄、熱の入り方がちょっとでも過剰になると、もうあっという間に溶け落ちてしまうっていう状態の中で火をかけるのはかなり難しいとされていますので、このあたりを若干火かけてあげるとうまくいくと思います。では実践編です。ロー漬けで必要なものはこの通りこちらですね。まずは、私の場合はアセチレン使ってますので、アセチレン用のガストーチ、それと、まあ、使うお材によって火口の、サイズがね何種類かありますので、それに合わせた、替えの火口ですね。それと着火用のライター、その100均ライターでもできるんですけど、まあ、専用のものを使うのがうまくなる。で、真鍮炉ですけど、私はこの 2mm のものと 1.6mm のものを使い分けて使ってます。それと専用の真鍮炉用のフラックス。さっき金額の話しましたけど、ちなみにこの2.0mm、3kg、1.6mm、2kg、それとこのフラックス合わせてだいたい1万円ちょっとくらいだったと思います。ちょっとね、買ったのが昔で、記録が残ってないんですけど、だいたい1万円ぐらいだったと記憶しています。むちゃくちゃ安いですよね。では、ここから実際に作業してみようと思います。同じ厚みの今回は、パイプを使いますが、片方はこのパイプに合うようにいわゆるザグって言います。ザグリをかけて、このようにパイプが、ね、直角に交差する状態で、ロー付けしてみたいと思います。まずはしっかりとフラックスを塗っていきます。フラックス自体は、まあ、酸化防止したり、まあ、ローの流れを良くするために、まあ、必ず塗らないといけないものなので、まあ、しっかりと塗っておきましょう。たっぷり塗っておきます。全体を炙ってフラックスの、ね、水分を飛ばしてあげます。そして反対側も同じように点付けします。まずは仮付けですね。仮付けしないと熱で凝っちゃうんですね。素材自体が熱のかかってる方に引っ張られちゃうので、まずは仮付けします。続いて本付け入っていきます。ロー付けの場合は一気に1
箇所目から熱するんじゃなくて、まあ、全体的に炙って、まあ、全体の温度を上げていってからロウ付けを始めた方が、まあ、ロウ棒を刺した方が熱々やっぱり多強性がいいです。次に進む方向にどんどん熱を加えていきやすくしながらロウを刺していきます。火をずっと当ててるともうどんどんロウが溶けて中の方に落ち込んでいくので、ロウが刺して、まあ、十分ロウが入ったなと思ったら、まあ、炎を外して温度を落として、まあ、ロウを、まあ、固めてあげるという感じですね、まあ、こんな風にちょいちょいと刺してロウを流しつつ、まあ、見た目後々の作業のことも考えて、きれいにロウが漏れるようにしていきます。反対側も、まあ、同じようにやっていくんですけど、まあ、どうしてもね、このさっき言った通り重力って下の方にロウが落ちていっちゃうので、まあ、私の場合は、まあ、ちょっと下の方をロウで、まあ、ある程度少しこう落ち込みにくくしてあげて、まあ、上の方にちょっとこう挟み込むような感じでロウを進めていく。ですけど、常に、まあ、しっかり作業しやすい位置に、まあ、ワークを置いたり、まあ、ちょっと体の位置取りですよね、距離結構重要なので、まあ、そういうところを気にして、まあ、作業しやすい、常に量が適正な量を取れるようにやっていきます。ね、今回カメラかけてやるの初めてだったんで、まあ、なんか変な感じにはなってますけど、まあ、こういう感じでやっていくっていうところだけ、まあ、見てもらえればなと思います。私もね、言うほどうまくはないので、まあ、100頭の部類に入るんですけど、まあ、そこそこ付けはやってきてますので、まあ、考え方だけねちょっと見てもらえればなと思います。この部分ですね、この辺はもう下に落ちてきたロウが溜まっているので、まあ、あんまりロウ棒を刺すというよりは上から流れてきたロウを、まあ、ちょっとこの辺に溜まっているやつを熱で溶かしてうまく平らにこうなだらかにしていくっていう感じですかね。ざくりをね、今回ちょっとあんまり綺麗にやってないんで、ちょっと段差ができちゃってるんで、まあ、そこの段差を埋めるくらいの感じでロウ棒を刺してます。まあ、そして熱をこうやってバーナー抜きでクリクリして熱勢いで、まあ、ロウを流してあげるという感じで、も同じ感じでやっていきます。
出来上がりとしては、まあ、うまくはないですけど、まあ、ちゃんとひっついてはいるかなって感じです。こんな感じでね、自転車パイプの、自転車のパイプはこうやってロー付けをしていきます。ピレットグレージングの場合は、この後、まあ、フラックスを除去した後に、ヤスリがけっていうね、自転車をフレームを作成する上で、一番労力のかかる作業が待っておりますので、はい、皆さんいかがだったでしょうか。銀狼と違って、やっぱ真鍮狼は作業温度域が幅がそこそこあるので、初めての人にも作業しやすいのは、まあ、圧倒的に真鍮狼です。まあ、銀狼は価格というか、まあ、初期費用がそんなにかからずに開始できるんですけど、作業する温度域が狭いんですよね。幅が狭いので、ちょっと温度が上がりすぎるともう焦げちゃって、ロウが流れないとか、まあ、物がね焦げちゃったりとかしちゃうんですけど、まあ、真鍮狼の場合は、まあ、割とね、アバウトといったらちょっと語弊がありますけど、ある程度の、温度域が高くなったとしても、ロウがちゃんと入っていってくれます。まあ、ただその代わり、真鍮狼が作業できるのは、いわゆる鉄、黒森を含む鉄パイプのみです。ステンレスパイプは真鍮狼で接合ができません。まあ、できないわけではないんですけど、ちょっとさっき言ったその作業できる温度域が絶妙すぎちゃって、ステンレスパイプを真鍮狼でロー付けしてる人って実はいるんですけど、まあ、普通はしません。ちょっとですね、その辺だけちょっと気をつけてもらえればいいと思うんですけど、割と真鍮狼が、作業しやすいし、まあ、強度も出せるのですごくおすすめですっていう話なんですけど、まあね、ただちょっと設備投資にお金がかかっちゃうのが難点かなというところです。まあ、ぜひね、皆さん興味ある方はコメント欄にね質問とかあったら書いていただければ、私の答えられる範囲で、お答えしようと思いますので、まあ、ぜひね、自転車のフレーム自分も作ってみたいなっていう方がいらっしゃいましたら、まあ、高評価、Twitter のフォロー、チャンネル登録よろしくお願いいたします。それでは皆さん、またね。